みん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 おはようございます。あのね、朝からセミがいっぱいみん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 って鳴いてるからね、ちょっと真似をしてみました。今日も見てくださりありがとうございます。火曜日だけど1週間始まったね。あの、また今日からお弁当ゆるく頑張ろう、ゆるくね、あつしさんで、なんだこれ、どこまでした？なんかあれだね、ししとうに切り込みを入れて、今ウインナーに切り込みを入れたね。そしたらさ、鶏肉の厚みを均等にするよ。そう、そしてさ、私さ、もうテロップを入れてるから、またあの全然お弁当作りとは関係ない話なんだけど、まあね、テロップ入れてるからよしとしよう。私ね、今からね、8年か9年か前の話になるんだけど、多分信じてくれる人もいると思えば、そんなバカなって思う人もいるとは思うのね。でもね、それがさ、この前だったかな、長女と喋っててそういう話になったんだけど、そう、8年9年前とかそれぐらい前に、私ね、低カリウム血症でちょっとね、危ない時があったの。もうあの、うん、ちょうどほら、左乳房を摘出する前だね。それも前ぐらいにね、低カリウム血症でほんとね、危ない時があったのね。そう、その時さ、別にピンとこなかったのよね、その時は。でもその経験をして数日経ってから、あれ、もしかしてあれってサンズの川だったのかなって思うね、経験をしたことがあるの。あの、私、あらーって、とうとう香織さん頭がおかしくなったって思うかもしれないけど、本当の本当の話、あのね、なんかね、すごくね、穏やかなところ、あったかくって、なんて言うんだろう、暑くもなく寒くもなく、あったかくて穏やかなね、ふわふわっと、中がこう、なんかちょっとパステルがかったね、ふわーっとふわーっとした感じのところで、花がいっぱい咲いてるの。花がいっぱい咲いててね、そこを私がね、歩いて行って、でね、その前に川があるの。で、その時はほら、そんなの全然思わないんだよ。そこのね、川のところがあって、すごく気持ちがいいところなの。なんて言うんだろうな。ほんと心地いいとこだったの。で、川があって、そっちの方にどんどん私が向かって行ってたのね。そしたらさ、もう亡くなってるんだけど、私のばあちゃん。ばあちゃんがね、川の向こう側に立ってて、いつもは穏やかな人だったんだよ、そのばあちゃんも。なのにね、もうすごい怒ってね、来るなって、こっち来んなって、もう鹿児島弁よ、がっついの、あんね、こっち来んな、早戻れなよ、しとっとか、こっち来んなって、ばあちゃんが手を一生懸命こう振り、こうあっちに行けって感じでさ、手をこうピョンピョンってして怒ってね、あっち行け、こっち来んな、早戻れって言ってたことがあったの。ほんでふって、多分その時私も目が覚めたんだろうね。で、その時はほら、もうなんか自分の意識もさ、しっかりしてないから、ふわーっとした感じで、うーんって感じだったんだけど、そこからさ、ちょっと元気になって、しばらくしてから娘にその話をしたの。長女ね、そのもう今みそじなんだけど、そのちょうどにさ、話をしたらさ、お母さん、それサンズの川だったんじゃないって、
言うから、そうなのけって。でもすごくねいいところ、なんかほわほわ暖かい、くなんていうのかな、なんて説明したらいいんだろう、暑すぎない、寒すぎない、ふんわりふんわりほわっとしたね感じのところで、ほんと綺麗な花とかあってねって言ったら、いやそれタンズの川だと思うよって娘が言ったのを思い出した。うん。でね、その話はね、ことにしたら、ことはそういうのをさあんまり信じないタイプだから、さあ寝ぼけちゃったんじゃなかっかとか言うけど、いや私は絶対ね違ったの、ちゃんと自分の記憶意識に残ってるからね。そしてね、おじに言ったのよね。おじに言ったら、ほんならおっかんが褒めてくれたんだがって、おじはね信じてくれたけどね。そういう不思議な体験をしたことがある。まあ確かにその時はさ、低カリウム血症がひどくて、本当もう次の検査であれだったら入院しないといけなかったのよね。だからそうだったのかなと思ってさ、ねえ、そういうね体験っていうのかな、経験っていうのかな、あれがきっとサンズの川だったんだろうなと思う。あーねえ不思議よね。私もなんかさ、今でもこう思い出しても、こう頭にその時の景色が浮かぶもん。でばあちゃんが怒ってさ、くんなくんな戻れ戻れって、はよ戻れあっち行けって言ってるのを思い出してさ、自分でも不思議だなと思う。でほら、いろいろさ、そのサンズの川の経体験っていうの、体験をした人の脳を見てみればさ、まあそういうパターンの人もね追いやったから、やっぱだったのかなって思ったことがあったのね。まあさあ、取り留めのつかない話をまたしちゃったけど、そういう不思議な体験もあったなあっていうねお話、今日はもうそう、これもねして、あのお話ししようと思ってはいたんだけど、いつか。でも絶対さ、あら、とうとう私の頭がおかしくなったってみんな思うだろうなと思って言ってなかったんだけどさ、そういう体験もねやっぱあるんだねってね、ほんとね思ったよ。うん。でね、また私がサンズの川の話をしてるうちにさ、もうことは進んでる。大葉で仕切ってカップを手前に置いたでしょう。鶏肉が滑らないようにね、手前から詰めたの。そしてこれはね、鶏の山賊焼きは立てかける感じで詰めるよ。そしたらだし巻き卵はね、私の言い方が下手だからさ、いつも断面が見えるように詰めるって言ってたよ。伝えたいことが本当私ね、伝え方が下手なの。切り口が正面を向くように言えばいい？そしたら伝わるかね。切り口が正面を向くように詰める、これで伝わりやすいかな。私ね、ほんと伝えるのが下手だからね。でね、このししとうはさ、焼いただけだから、山賊焼きの隣につけたらね、ちょっとタレが染みてうまいからさ。でウインナーとね、海苔塩ポテトは縦に詰めて、そう、この前ね、青のり買わなくっちゃって言っててね、呪文を唱えるようにね、青のり青のり青のりつってね、忘れないように買えました。えらい。で、タコさんウインナーとミニトマトね。でね、花ちりめんふりかけ。これも彩りが綺麗でね、味もうまい。そしたら、梅干しドンと。でかいね。これで今日のお弁当の出来上がり。週初めのお弁当はね、とども娘も大好きなおかず、鶏の山賊焼きとかでした。材料と分量、これね、また概要欄にも書いとくね。最後まで見てくださりありがとうございます。ではでは、良い一日を。